2021年度入学試験の説明をいたします。今年度から入学試験が大きく変わりますが、本学では大学入学共通テストは採用していません。保育者を目指す人のためだけの入学試験を実施しておりますので、ご紹介します。入学試験区分ごとの定員となります。現役生は定員の多い総合型選抜入試前期日程か、学校推薦型選抜入試での受験をお考えください。それ以外の入試方法は実施時期も遅く、定員も少なくなります。既卒生は総合型選抜入試か社会人特別入試、または一般選抜での受験となります。一番定員の多い総合型選抜入試前期日程について説明します。この方式はあなたの保育者になりたいという情熱を重視する入試です。まずはオープンキャンパスに来ていただき、エントリーシートと感想文用紙をお受け取りください。エントリー期間は1期から4期までありますが、1期の締め切りは8月6日、4期の締め切りが10月8日となっております。次に教員との20分の面談が設定されます。あなたの保育者になりたいという思いを語ってください。あなたの夢の実現のお手伝いができると判断した場合、出願許可通知を郵送します。その後400字の絵本感想文または保育体験感想文を作成していただき、10月中旬に高校発行の調査書とともに正式出願となります。合否判定は書類選考となります。面談内容や感想文提出書類を総合評価して判定します。11月2日に合否通知を発送いたします。次に学校推薦型選抜入試を説明します。指定校制と公募制の2種類ありますが、ここでは利用者の多い指定校制について説明します。この方式はあなたの高校での頑張りや取得した資格を重視する入試です。スライドの1から4の推薦基準のうちのいずれか1つクリアしていれば出願可能ですが、高校在籍中の欠席の合計は20日以内となっております。大きな怪我や病気等の特段の理由があれば別途相談に応じます。7月から9月に高校で行われる面談で、千葉明徳短大の指定校推薦に申し込みたいと言ってください。校内選考を経て許可が下りれば、志望理由書を添えて正式出願となります。志望理由書はオープンキャンパスでお受け取りください。試験は20分の面接のみとなります。12月1日には合否通知を発送いたします。最後に明徳チャレンジテストを紹介します。これは入学試験ではなく小学生認定試験です。受験料もかかりません。入学金30万円全額免除、半額免除、5万円減免、以上3つの合格人数を合計すると、入学生のおよそ半数が恩恵を受けるように大幅に拡大しました。試験は音楽表現型と小論文型があります。音楽表現型はピアノかギターの弾き歌い、小論文型は60分で800字の小論文を書いてもらいます。試験は7月下旬から10月初旬まで3回実施し、2回まで受験が可能です。正式出願前に小学生試験の合否が分かります。ぜひチャレンジしてみてください。以上で2021年度入学試験説明を終わります。